あれゴリラみたいな人。こんにちは、専務こんにちは。あ、こんにちは。突然すいません。いえ、今日はまたなんか、はい、噂で聞いたんですけど、ええ、飛ばすと、はは、とにかくすごい飛ばすというふうに聞いてきたんですけど。いや、そうでもないです。それ、加計君どうなんですか。すごい音がしてる。あ、聞こえちゃった。聞こえましたよ。なんかすごいバシーンというなんかボールが潰れる音が聞いたんですけど、はい、いつもここで練習されてるんですか。あ、ここでもよくしてますね、はい、はい。週にどれぐらい練習されるんですか。週に 2、3日ですかね。2、3回来て、はい、どれぐらい打つんですか、ボールというのは。数は150か200か。その150、200っていうのが多いのか少ないのかね、加計君。多分すごい普通だと思う。普通なんですね。普通すごい打ってる感じしたけど、多い時はもっと多いですけどね。多いんですね。多い時はで、今日は今持たれてるのはこれはアイアン3、56度です、ね、あ、なんですか。アイアン56度、サンドウェッジ。サンドウェッジ、バンカーで使う。バンカーでよく使います。あ、ここバンカーじゃないのに。ここバンカーじゃないけど、バンカーの練習する。あ、するんですね。バンカーの練習というかアプローチ。アプローチやってます。ちょっと見せていただけます。あ、そうですか、はい。それで距離ってどれぐらい飛ぶもんなんですか。56度はその距離を出すやつじゃないんで、はい、まあ、80ヤード前後。56度ってやつ、これここの、この角度、ロフト角度、こう、あ、そういう感じで。こっち向き56度。ああ、じゃあちょっと上に上がる。上に上がるやつですね。あ、ね、狙うんですね、それを。例えば左の100のグリーンのところとかを狙うんですか。100まではちょっと遠いんですけど、はい、60の、まあ、60ぐらい。あ、なんだ、ね、ちょっとその60ところにステム、じゃあやっていただいて。今ダフった音なんですね。ちょっと飛びました。お、難しいですね。ちょっとダフっても飛ぶ。練習場だったら飛びます。コースだと飛ばないですね。ダフったら飛ばないんですか。ちょろちょろちょろって。お、ここに行ったかな。ほら、意外と乗らない。意外と乗らない。意外と乗らないもんなんですね。ああ、なるほど。あ、これいい感じ。ああ、でも大きかったですね。難しいんですもん。でも力加減じゃない。クラブ。うん、力加減もあるし、このロフトのこの。うん、これだったらいくら力いっぱい打っても距離はあんまり出ない。上に上がる。力いっぱい打っても距離はあんまり出ない。ちなみに150のところを狙う。150、うん、150だと、これ56だとちょっと飛ばないので。56度。こっちは、こっち8番。8番。37度か8度かな。こっちは書いてない。書いてない。150ヤードは8だ。僕は、こう人によっていろいろ。お、あ、ちょっと曲がったかな。あ、曲がった。お、150のところに落ちた。150落ちた。お、あ、ちょっといいかな。これもいい。いいかな。これもいい感じ。あ、ちょっと超えたかな。ちょっと超えた。やっぱ飛ぶんですね、全部。飛ぶんですかね。飛ばし屋なんですね、全部これ。これいい感じ。
まっすぐ上がる。あの球か。乗るんだ。おそれで、はい、思いっきり振ったらどれぐらい飛ぶんですか。もうほぼ思いっきりですけどね、今の。なんか我々よく分からないんですけど、すっごい力入れた方が飛ぶっていうイメージがあるんですけど、あのこういう8番とかさっきの56度とかは、はい、あんまり飛ばすクラブじゃないんで、はい、あんまりもう満振りみたいなのあんまりしないですね。あ、満振り、満振りっていうなんですか。もう超満振り。満振り、あの、あ、力いっぱい、力いっぱい、力いっぱい、あ、力いもう力いっぱい、こう満振り、満振り、力任せだ。力任せではまあないみたいなですね。こういう、こういうのは、こういうのは。で、力任せで打つのは、うん、まあドライバー、ドライバー。おお。まあ本当は力任せにどのクラブも打たないんだけど、僕はドライバーとか、まあ、まあ、あの長い長いクラブはやるんですね。マンブリで、マンブリのドライバーって言ったと。専務、これたまにネットを超えるときあるんですか。たまにネットを超えますけど、はい、超えるとは本当は球が高すぎるんでしょうね、多分。あ、ダメなんですね、うん、ダメ、あんまり良くないんじゃないですかね。あ、でもなんかあれですね、お音がすごいですね。すごい、すごい。さっきこの音が、そ、あ、そっか。これ聞こえました。うん、その部屋から。これクラブは結構実際どれぐらい飛んだかって加計君が測るのってあるんですか。あの計測する機械ありますけど、はいはい、いろいろ種類はあります。お、どうだ、どうだ、どうだ。出ました。さあ、どんだけ飛んだ。256ヤード。そっちは250、まあ、まあ同じかな、ほぼ258。おお、え、9です。 9ですね、うん、はい、まあ似たようなボールが70、スピードも67ですね。ほぼ一緒ですね、はいはい。じゃあ専務、最後に、はい、今日最後の3球、最後の3球を、はい、満振りでお願いします。で、加計君すいませんが、これ読んでもらえますか、数字を。はい、はい、じゃあ3球で、はい、268。すごい音しましたよ。上げ落としたぞ。266。あら、あら、線ラストです。はい、力任せ。力任せ。うわー、すごい音したような気がしました。笑ってますけど。250。徐々に落ちました。線む、バテてきたんじゃないですか。泣きの一回いきますか。泣きの一回いきましょうか。はい。258ヤード出たの。スライダーみたいな。負けたことないです。ちょっとじゃあ赤木君が、うん、ね、うん、送り込もうかな。うん、あ、まあ、もしそういう我こそはという方、いつでも。おお、そこまで自信満々でね、赤木君。来ましたね。あの、お待ちしてます。うん、でも今日測った265ぐらいでしたけど。はい、いつもだったらどれぐらいいっちゃうんですかね。うん、多分練習球なんでね、あ、あのこれぐらいなんですけど、うん、実際はまあ280から300ぐらいだいたい行ってますね。負けたことないし、1回もないです。1回もない。加計君、これはちょっともうやらなきゃダメじゃないですか。全然多分、うん、負けないんじゃないですか。いや、もう加計君送り込む、送り込むの決定ですよね。資格を送り込むね、誰か飛ぶぞっていう方がおられると思う。うん、我こそはいないと思うけど。うん、
我こそは。え、我こそは。我こそはっていう方がおられたらぜひ。あ、ぜひ。あ、そうですか。はい、じゃあちょっとね、行きましょう。送り込みます。はい、うん、本日は突然にすいませんでした。いえいえいえ、ありがとうございました。ありがとうございました。おお。なんだこれ。